皆さんこんにちは。レポーターの山本です。皆さん、新コーナー始まりましたよ。タイトルはフラット福島です。今回から始まりましたフラット福島のコーナー。待ちに待った東北中央自動車道福島米沢間の開通を機に、フラット奥多摩を飛び出して福島市のおすすめのお店をご紹介しちゃおうというコーナーです。そして福島の情報は地元の方に教えてもらうのが一番ということで、福島のタウン誌シティ情報福島さんにご協力いただき、シティ情報福島がおすすめする素敵なお店をご紹介しています。シティ情報福島は福島市を中心に県内のグルメや美容など幅広い情報を掲載。福島市内の書店コンビニのほか、米沢市の一部のコンビニでも発売中ですよ。ぜひご覧くださいね。さて、今回紹介するお店に向かった山本くんですが、なんだかキョロキョロしちゃって大丈夫？ちょっとね、どこか今迷っているんですけれども、ああ、あちらですね、ありました。今回シティ情報福島さんからご紹介いただいたお店はこちらの中華さくらさんです。なんか外観見ると少しおしゃれなレストランという形にも見えますが、まあまあここで話していてもしょうがないですよね。早速行ってみましょう。今回ご紹介するのは福島市南矢野目にある中華さくらさん。国道13号壁屋沢交差点を東に曲がった先にあります。福島市で中華といえばさくらとの呼び声高い名店だそうですよ。では早速行ってみましょう。こんにちは。いらっしゃいませ。米沢市から来ました NCV の山本です。今回よろしくお願いします。中華さくらチーフの菅野と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こう中華さくらさん、店内を見渡しますと木目調でシックな形、いや、なんか女性も嬉しいような楽しいようなお店ですけれども、こう見ると少し新しいお店に見えるんですか？はい、営業の方は10年ほど前からしてたんですが、はい、今年の6月にこちらの方にリニューアルオープンという形で店舗の方を移動させていただきました。中華さくらさんっていうお名前ですので、もちろんこう中華を中心としたメニューをご提供されているんですよね？はい、王道の中華料理から、オリジナルの商品まで、インパクトのある商品をご提供させていただいてます。今回は山本さんもびっくりするような当店一押しの、商品をご紹介しようと思います。この後山本くん驚きのびっくりメニューが登場。おー、すごい。お待たせしました。当店名物もっこり鶏からラーメンになります。うわー、すっごいボリューミーですね。どうですかこのボリューム。ラーメン丼にうず高く積まれた鶏から揚げの山、貝割れと紅生姜が彩りを添えていて、見ているだけで幸せな気分になっちゃいます。そしてこの唐揚げの量が半端じゃないんです。こちらは鶏のもも肉を1枚半1人前に使用しておりますので、はい、400g オーバーの鶏の唐揚げが乗っております。ラーメンの上に唐揚げ 400g、 なんて幸せなメニューなんでしょう。山本くん、早速いただいちゃってください。おー、すごい。このいや、一切れ持ってみたんですけど、まだまだ下には夢のように宝物が転がっておりますが、うん、美味しいですね。柔らかい。こちらの商品は、注文が入ってから鶏を揚げますので、揚げたてのジューシーな鶏を、お客様に提供しています。なるほど、だからこの味、柔らかさがいいんですね。唐揚げの下には白湯スープのラーメン、鶏ガラのエキスたっぷりの白湯スープはさっぱりとした味わいで、鶏唐揚げとの相性もぴったり。
男女問わず大人気のメニューなんだそうですよ。こちら若い男性から、中には若い女性の方も好んで注文していただいております。一人でペロって。そうですね、量はかなりボリューミーなんですけど、やっぱりその食べやすいことから、うん、若い女性の方でも完食されている方もいらっしゃいます。味もボリュームも満足すること間違いなしの人気メニュー、皆さんもぜひ一度味わってみてください。続いてのメニューですけれども、こちらもボリューミーです。こちらのメニューのご紹介いただけますか。こちらは玉チリチャーハンになります。半熟トロトロの卵と甘辛いチリソースが絶品の玉チリチャーハン。スープとおしんこがセットになっていて、こちらもボリューム満点です。さあ山本くん、熱々をどうぞ。ふわふわですね、はい、卵もふわふわです。あ、チャーハンが見えてきました。いただきます。うん、うまいこのエビチリの加減と、チャーハンもしっかりとしたチャーハンで味もしっかりするんですけれども、濃いよりもちょっとさっぱりめ、はい、でもしっかりとスパイスも効いてるような、絶対いいですね、はい、美味しさのポイントは半熟トロトロに仕上げた卵。卵には秘伝のタレでコクと旨味を加え、熟練の技でふわとろの食感に仕上げています。そしてもう一つのポイントはチャーハンの具材。こちらは自家製チャーシューのフレーク。チャーシューは豚バラ肉を特製ダレで 5,6 時間かけてじっくり煮込み、さらに1日寝かせたもの。それをフレーク状にしてチャーハンに加えれば、ご飯一粒一粒とチャーシューの旨味が絡み合います。そのままでも十分その食べ応えがあって美味しいんですけども、はい、それをわざとこうチャーハンに入れるためにあえて形を崩して、はさあ本来主役級のチャーシューが脇役としても強調をしっかりしてくる。そうですね。でまたエビチリのところなんですけれども、はい、すごく辛くないんですよ。お子さんでも十分に楽しめるメニューですよね。そうですね、うちのお客さんの客層といたしましては、はい、やっぱりその家族連れが多いので、うんうん、まあその基本辛みは抑えて、やっぱ小さいお子さんでも食べれるような味付けになっております。そういったところもこう気を使われているわけですね、はい。皆さんもぜひこの幅広い世代の方に愛されるこちらのチャーハンを召し上がってみてはいかがでしょうか。お食事の後のデザートには杏仁豆腐がおすすめです。ふんわり甘くつるっとした杏仁豆腐は中華料理の締めにぴったり。こちらもぜひどうぞ。今回のフラット福島は福島市南矢野目の中華さくらさんをご紹介しました。ではここで視聴者の皆さんにプレゼントのお知らせです。このキャンディーボックス放送期間中、こちらのお店でお食事をされた方のみとはなりますが、キャンディーボックスを見たよと言っていただければ、杏仁豆腐をサービスします。ありがとうございます。では最後に視聴者の皆さんに向けてメッセージお願いします。福島にお立ち寄りの際にはぜひ足を運んでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ぜひ福島にお立ち寄りの際はこちらに遊びに来てくださいね。では今回はありがとうございました。ありがとうございました。ボリュームも味も価格も大満足間違いなしの中華さくら。福島市までちょっと足を伸ばしてぜひ訪れてみてくださいね。